現在の気温、マイナス10度ですね。マイナス10度。9度から10度。寒いっす。バリバリ寒いっす。昨日のメッサーシュミットの修理、無事終わりました。無事組み付けて完成です。寒かったです。寒いんで雪が溶けないでそのまま残ってますね。はい。雪溶けません。はい。無事組み付け終了です。あとは仙台と山形に帰ります。はい。ご視聴ありがとうございました。